いい感じのバス大きくないですよね。まだおるわ。あ、ほんまです。ここ大丈夫なの？天気天気天気。来た。目の前にちっちゃいけど、まあこのサイズならまだいいし、あまりにもちっちゃいってバイクだとまたいいあれだけど、色はいい感じ。めっちゃおるよ。はい来た。めっちゃ低い。いやー、俺さっきより大きなったかな。まあいいバス、ちょっと黒いのがないと。全然後ろが走ってるんだよね。よいしょ。エリキじゃない分さ、バスに当てるから見てる。あー、無理だ。あ、ドラムがどっか行った。ドラムだけがどっか行ってましたわ。じゃあ動画では初めてのピンクアーム、アメリカンアームかな。ピンクのアーム、これめちゃ釣れる。このちょっと大きいけどめちゃ釣れる、マジで。めっちゃ多いし、いっぱい釣れるし。ちょっと待って、あんま後ろ下がったらいや、角度。このサイズもうちょっと薄くならへんかな。このサイズ、このサイズめちゃめちゃ入ってる。これだけもっと上振りってもいい。わ、でかい。すごいこれ色だけじゃない、絶対釣れるでしょ。ここまでね、あ、抜けた。早かったかな。早かったね。
したらあかんで。あ、来た来た来た。横横横横。